臨戦態勢ですね村上。早く追いついてリッチって言いたい言いたい。さっきね、一発質問2曲連続だ。高宮に続き萩原もで、しかも裏も乗った。高く仕上がったリーチ、一発もピンフ、おも裏、最高打点に仕上がった。これは最高ですね。2回上がるって言いましたけど1回でトップになりました。あれ1回で、まあ、ここからもう1回ですよ ね、 うすね、もう1上がり必要ですからね。これトップに非常に大接戦ですね。3人大接戦、置いていかれた村上、ここから意地を見せられるか。何の3曲ドラはニャンソーです。大井の野蛮、村上が2回上がると。確かにそうすると上がり方で着順がどうなるか分かんないですね、うん。さあ大井の手はメンツありません。トイツのシャアもおたかぜ、また悩ましいですね。これ難しいですね。ドラニャンソーちょっとピンズの本一が見えるので、ドラがリャンソー、ドラリャンソーのスパイスが効いてますねこれ。うん、リャンソーじゃなければね、パーソーとかリャンソーとかから切り出してもいいんですが。はい、そして高宮はおドラブ組で2メンツあります。萩原スペード感はありますね。役配8と1でメンツもある、両面の元が3つ。あ、村上さんも打点が見えそうなハイパイですね。村上は打点欲しい。1,2,3,3 色なども見えます。ドラも使えます。純ちゃん3色ですね。なんかさっき見ましたね、村上さんがここで羽つもとかすると本当全員集合のオールスになりますね。その時はちょっと日吉さんの言葉を借りようかなと思います。連れてきましょう、はい、オーラスはね使ってもいいって言ってたんで。そうなんだ、許可制なんですね。そうオーラスに使うんだよって教えてくれました。じゃあ馬難しい、やりすぎ、いやわかんない、スーピン、うん、まあ、同じような意味合いですかね、これは。そうですね、まあ、1,2,3 の3色になれば、うん、別にマンズ5,6,7でもまあいいか、そうですね、純ちゃんがつかなくてもいいですね。だからスーピンの方がいらないということですね、はい、そういうことですね。 そうか、その最高の形以外の違う可能性も残してるんですね、うん、難しいですよね。難しい、どうしてもね最高形だけ追い求めると、もしかしたらこの漫画は上がれてたよみたいなのがね、たまにありますよね、うん、羽間は無理だけど。点数状況、村上マンガンツモ2回だと2着まで行くんですよね。それは大きい、2人親かぶりさせるんで、うん、だからマンガンツモぐらいの感じで、手作りの目安としては、うん、羽マンにしなくてもいいかなと、うん、いやとにかくマンガンツモか5に出上がりぐらいはしたいですね。とにかく三蔵が引きたい、引きたいですね。ドラそばの三蔵もう残り1枚しかないんですよね、うん、三層ね、実は高宮が1枚くっつきのいいシャンテンですね、はい、くっつきの要素として三層は残します。高宮いいシャンテン、三層とリャンワンの周りを持ってくればテンパイですね、はい、さあ萩原38,000点持ちトップ目ですが、700点下に多い1500点下に高宮が控えています。村上はどうしても上がりが欲しい。残り2曲、多いはトイツが4組ですが、マンズが伸びてきてドラがリャンソーだけに難しいですね。ドラがリャンソーじゃなかったら2、1って落としてそうですかね。そうですね、さあこれで1通が出てきたのでリャンワンへのくっつきが少ないと見たら、そうですね、ソーズの1通がいいですよね、うん、ファーストビキは非常に嬉しいですね。9層残しました高宮、スソーチーもパーソーチーもできます。あ、これはでも仕掛けても良さそうな局面ですかね、水原さん。そうですね、まあ、点数的には面前で仕上げたいですけどね。そうですか、2000点だとちょっと、ね、もちろんね、そっかそっか、オーラス親番なんですよね、うん、あ、なので最後ひょいっと上がってこう逃げ切るっていうのができない立場なので、うん、できる限り加点を大きくしたいですね。ちょこっと上がってもね、この後スッてまくられちゃうかもしれないし、またこの後の親番でちょっと上がっても逆転のチャンスが2人に残っちゃうんですね。上がって終わりにできないんですよね。か、最後の親番っていいことばっかりじゃないですね。そうなんですよ、しかも親かぶりっていう、うん、ここで2000点上がってもね、確実に次局相手の上がりは大きいですから、うん、本当だ、しかも今2000点上がっても親かぶりで3着にもう一度落とされる可能性はありますね、そうか、じゃあ高宮としてはできたら面前で仕上げたい。そうですね、でなるべく打点も欲しいから急走も残したんですね、これ。いやどうなる、萩原進んでない思ったより、
ここもそれじゃないんだって敗北じゃないんだ、こんな重なりはいらないんだ。でも切る3つですが、もう切るしかないですね、はい、イーマンと3層が欲しいんだ。そしてじわりじわりとじわりじわり来ましたね。チュンをポンしてもテンパイが取れる形になっています。多いチュンはあれ2枚いますかね。そうですね、まだ山に2枚で、萩原は初1枚スルーしています。2枚目はどうするか。はい、それじゃないんだよ、もうこの真ん中はいらないんだよって顔してますね。もうさあ、ああ9層残してよかった。高宮スーチー層待ち、通行の高宮一気通貫です。うまくいきましたね。見た目で5枚見えてますよね。チー層3枚スー層2枚見えてますが、手配にスー層1枚とチー層2枚使われてるんですけれども、つまりなんとゼロですか。これゼロですね。あ、両層重なった。これはこれで嬉しいな。3色じゃなくても、じゃあ村上にも反撃のチャンスがある。はい、スチソーはゼロです、ゼロなんですか。ゼロです、ね、はい、今足し算した結果ゼロということが判明しました。ちょっと私これ迷わずリーチに、あれじゃない、嘘、嘘、ごめんなさい、嘘、嘘、すいません、すいません、すいません、本当にごめんなさい。裏も乗りましたよ。裏も乗った、嘘でしょ。リーチ一発すも一気通貫思う裏3000、6000、リーチ一発もピンフ一通思う裏倍満だ、4000、8000だ。すいません、大変グラグラ進んでしまいました。数層残ってた、裏も乗った、4000、8000、リーチしてよかった、よかったですね。すいません、足し算もできないことになってしまいました。4000、8000、大きい上がりですね。大きい、薄いなと思って数えてる間に一発もでしたね。一発多くないですか、うん、このゲーム。迷わずいけるのすごいですね。難波に入って3回ありましたね。ありました、すごい。